ぐっすり休みたいのに家族のいびきがうるさくて眠れない。すぐできる工夫を教えるから今夜からやってみて。横向きの基本は頭が落ち込んでないこと。首元が締まってるといびきが出やすい。横向きで枕を使っていない人にはそーっと優しく頭と首に支えを入れてあげよう。いい高さの枕がなければ何でもいいからまずは代用してごらん。仰向けでいびきをかいている人には姿勢を整えてあげることが大事。姿勢は腰から背中にかけて崩れやすく、肩が内側に巻き込むようになると喉元を締め付ける。胸を開いてやる方法は腰の支えが大事。家にあるタオルケットやクッションで腰を支えることを試してみてね。腰痛がひどい人はお尻を沈めるのも試してごらん。背中全面を整える。いびきかいてたらさすってあげたり優しくしてあげるんだよ。